はい、はい、じゃあ、ブレイジングエースというトランプゲームのルールの本を集めた本です。これ大学日夜っていうボードゲーム界では有名、非常に有名なゲームデザイナーですね、プロの専業のゲームデザイナーですね、が、書いた本です。多分まだ専業じゃなかった頃に書いてた、ね、専業じゃなかった頃ですね、うん、まだ銀行で、銀行で、はい、銀行員で働いてた頃ですね。新しいな、1995年に出版したドイツ語の本の日本語版なんですけど、翻訳は英語版の2007年と2019年版だそうです。で、ポーカー役を使って一冊書いてるんですけど、既存のポーカーを元にしたゲーム集ではなくって、うん、ポーカー役を使って国津屋が自分のシステムでオリジナルゲームを作ったっていうことですね。はい、だからポーカー役はなんていうかな、得点要素でしかないっていうか、ただね、ポーカーの役はよくできてる、まだ試合です、はい、よくできてる、半分ぐらいポーカーにちょっと感じを、はい、ご覧ください。なんか最初はこれ見て、なんかその西部開拓時代にポーカーやってたらいいかな、西部開拓時代を認識して、あ、儀式で書いてるわけよ。そうです、モチーフにしてるテーマがっていうか、はい、まあなんていうか、まあ国茶にしてはテーマが、あ、そうです、国茶にして、国茶さんそうです、ね、テーマね関係ないですからね。ただそうです、そんなにそのテーマと、あのテーマやゲームタイトルと実際内容っていうのはほとんど関係がないですね。ポーカーに思い入れがあるから、たまにはテーマぐらいつけてやろうかぐらい。そうですね、国茶ポーカー好きそうですよね。すごい好きなんですね。あのなんかジェーンスワーの人がポーカー書いてるんですけど、この人は本当にポーカー好きだと思う。実際に週末に友達と集まってちょっとパフェにかけてやるようなゲーム中なんです、はいはい、これ明らかに違うじゃないですか。これ全然違います。だから、ね、クリスはポーカー好きかなと。そうね、いや、偏見でしけどドイツ人あんまりポーカーやらないから。私もそう思う。イメージはそうだよ。イギリス人とかアメリカ人ハンドの体型が好き、気に入ったんじゃないですか、うんうん、あれはなかなかよくできてるから、うん、あんまりドイツ人がポーカーやるんじゃないですよ。あんまり ね、はい、そうそう、アーネストはギャンブルゲーム好きですもん ね、 そうですね、なんか全体に自分がね、そうやってワイワイ遊ぶの好きなんじゃないかな、はいはい、うんうん、そういう感じではないですね。だから国津屋色が非常によく出てますです。で、私この本を非常に読んで好きなんですよ。すごく気に入ったので、結構ちょっと思い入れ の、うんうん、強めの発表になりますけど、はい、それはなんていうんですか、そういうもんだ、織り込み済みで、はい、聞いてください。はい、で、記述は物語帳で主人公がジョージョーカーという人がいて、その読者に話しかけながらこの19世紀を舞台にして数々のゲームを紹介するという感じで、だからルール紹介も交互でやるんですよ。で、最後にちょろっと要約をつけてるっていう感じなんですね。で、交互でルール紹介するっていうのはなんか今でもそんなにあんまり見ない形なので、むしろ今読んでも新しいというか、はい、面白いなっていう感じです。なんとか脱税みたいな、まあ、謎の中国人、ああ、まあ、そう、謎の中国人も出てきますよね。そう、私も余談ですけど、この間ゲームマーケットに新作出したときに、そのマニュアルは全部口語帳で書きましたね。その真似しました。英語の口語帳が全然書けなかったので、スプラトゥーンの熊さんの口語帳を真似して、からいろんなクオート引っ張ってきたりして、えらい凝ってますね。はい、頑張りました。確かにデジタルゲームのチュートリアルって口語ですよね。そうなんですよ、ね、そうなんです。確かにそういう意味では確かにそういうのはコードゲームであまりなかったし、はい、面白いかもしれない。デジタルだとむしろ自然ですよね。まあ自然ですよね、スタイルが、はい、ただ読みやすいかと。まあそうですよ、文章私読みやすいかと、ちょっと確かに。そう、俺は今でも椿を恨んでますよ。何です、あれもなんかスペースアラートの、チュートリアルですね。チュートリアルサチ40ページを丸々口語で、しかもくだらないギャグをバシバシで、誰が訳すと思ってんの。ルールを検索するときにすごい邪魔だよ。俺はルールをこのルールを知りたいのでどこ読めばいいんだみたいな。ありますあります。そう、このゲームが、この本でそれができるのは一個一個はすごく短いからですね。短くて、だからプレイ例をこうやってこういう感じで絵でたくさん載せているんですよ。具体的に絵も載せられるし、こういうルールをようやくはこのぐらいのスペースで収まるっていうところですね。だからそれで終わっちゃうから、ここでやった方がやらないと本にならないっていう。まあ確かに、結局ポーカーでなんかやるんでしょうとかあるから、そこで収まる。まあ確かに、そうですね、役の点数とかはまあ分かるよねみたいな。そう、役の点数は別の箇所にまとめてあったりもできるし、2ペアとか知ってるよねみたいな、そういうところを省けるので。だけどルールだけではゲームの勘どころが分かんないんですよね。だからそれをこう読んでいくと、このゲームはこういうところは面白いんだみたいなプレイングをちゃんと示しているところなんかも結構よくできてます。
で、じゃあ各章の構成というか、こう、あの章ごとに多少傾向があったりなかったりという感じでまとめてます。で、あの元の章見出しは意味がないので、あの私がちょっとこんなゲームですとかこういう章ですっていう風に分類を勝手に書いてます、この発表レジュメでは。でゲーム名に星がずつがついたものはバリアントが記載されています。では、各章の構成の1章から順番にいきます。まず1章、あの各自が1デッキを持つゲームということで、最初のオレゴンという一人用のゲームですね。一人用なんですよ。ソリティアなんです、ポーカーで。やりました。一デッキ52枚を持って上から1枚ずつめくって5枚出していくんです。でそこで役に満足が納得いかなかったら、もっとこうその1枚めくって上に好きなもののところに重ねるっていう感じですね。ボードめくりやっていく。で納得いけば次の、納得いくか諦めたら次の列、5枚列を作っていくっていう、それを列を 何個も作っていくっていうゲームです。今の説明は、ルール説明が終わりです。だからどうなのっていうゲームですね、これ。いや、面白いです。これが面白いです。ていうか、すでに国千谷っぽいですよね。で、そうですよね。選択の感じが、はい、めくって、その置くか諦めるか選べっていう感じ。多分高い役作ると作れる役の数が少ないんで、まあどこまで我慢するかは、まあまあ、ね、やっぱ古原さんジレンマが狙いたい、うん、そうなんですね。残り4枚しかないから、ちょっとそういうところでこうどうすんのっていうような、あとなんか埋めたカード覚えてるのとかいう感じですね。そこそこ出るし、でもそう覚えてない、それこそ何をやってるのかよくわからない。でそれを他人数用に拡張したのが次のポートランドっていうゲームです。でこれでも6回役作るんです。であのこれ面白いのは、オレゴンは一人用なんで当然役ごとに点数があるんですね。で役ごと、役の点数を自分で累積、作った役を全部累積していって点数をスコアアタックするんですけど、こっちはプレイヤー間で相対的な強弱を競う。で、あの一番強い役作った人から順番に6人プレイだったら5点、4点、3点、2点、1点みたいな感じですね。それがラウンドごとにだんだん倍々になっていくっていう、倍々になっていく、2倍、3倍、4倍、3倍、最初が意味ないんで、そう、最初がそんなにそんなこともなくてね、これがね、絶妙なんですよ。はい、で草場さんがね、これ、あの、私おすすめ、はい、好きなんで、よく、じゃあやってみてって感じだね。ポートランドいいですよ、顔、これ。ポートランド、ポートランドいいですよ、ほんと。何言ってね、人数大勢でもできる。そうですね。そう、ただまあ一人一デッキ持ってないといけないですよね。トランプいっぱい。でもトランプだからね。まあ、そうです。買えますから。大体100円で売ってますから。そう。持ってこいで済むから。そうですね。トランプ持ってきてくださいで。で済みますからね。でもね、あの私ポートランドももちろんすごい面白いんですけど、オレゴンも面白いんですよ。意外とっていうか、意外とっていうか普通すごい面白いんですよ、これは。オレゴンやったからポートランドやってなかった逆に。あ、そうです。なんかゲーム感は。手を、他の人の手を見てからドラッグとか決められるんですか。あ、そうですよ。もちろん順番に回しながら1枚ずつペラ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 やっていって、同時にやってるんじゃないんですか。どうするみたいな感じだから、駆け引きがあるんですよ。お前はいつやるんだみたいな、そういうゲームです。だからいいですよ。チキンチキンスープみたいな感じ、どっちが先に降りるかみたいな、洗面器物って言われるやつですね、はい、とそのなんていうの、リソースマネジメントがね、すごいバランスが良くて、うん、なんかシステム的に応用がいろいろ効きそうですよ。はい、はい、できます。システムはものすごく簡単だよ、ね、簡単したら、ね、システムあるのかねみたいな、まあまあまあ、なんででもいろいろ、そうですよ、いろいろなバリエーションっていうか、はい、自作する時なんかにもできるんです、使えるんですよ、うん、こういう感じのゲームっていう、はい、マニュアルとして非常に、あのゲームマニュアルとして非常に良いです、うん、でもう相対的な強弱を競うから役の点数は使わなくていいんだよって、これはジョージ・オーカーが、まあ、言ってるんですよね、うん、だからそれってあの超95年だからエルグランデなんかの土地は近くて、ね、近くって、そのそれ以降そのマジョリティ方式ってすごいこうボードゲームでよく使われてるじゃないですか、それと一緒ですよね、うん、あのあるリソースに対して強弱を競って点数をつけていくみたいな感じっていうものもできるっていう方式もできるし、そのオレゴンみたいに点数を、その役に応じて点数を振って負けてても点数はちゃんと入ってくるよみたいな感じだったり、同点だったりもできるよみたいな感じで、そういうなんかメカニクスをこう切り離したり、あの改変したりっていう、そう一個一個パーツとして扱うっていうことに、この時期にしてはすごく自覚的にやってるなって。95年だから、はい、相当カタンの頃ですからね。カタンエルグランデは同じ年ですね、うん、今読むとまあなんか普通ですけど、まあ、非常に先進的じゃないかなと思います、ね。まあ、ルール読んだ時どこが面白いんだろうと思ったけど、やってみたらびっくりしたね。びっくりしますよね。どうなるんだと思った。やっぱ相対的なあれっていうのが面白いのと、その2倍3倍がよくできてるんだよね、あれね。はい、であの
最後に勝てばいいじゃないかっていうゲームでもないし、だからリソースを抑えすぎてもダメだし、それからあの最初の方に無駄遣いしてもダメだし、うん、でもやっぱり引き運だみたいなね、あのそうですね、のバランスがすごくゲームっぽいらしいゲームですけど、ね、12人ぐらいでやったけどね、あのみんな面白いです。12人でやったらちょっと時間かかるけど、まあまあそうですよ、あの多分20人でもできる。あ、だからただし番が待ってくるの大変で、ね、誰が勝ってるか分かりにくいからやりにくいんであって、ゲームとしてはね12人で十分面白い。むしろね、あの6人で書いてるけど多い方が面白い、うん、あ、そうですね、10人ぐらい、8とか10とかは全然普通に回ります、うん、あ、実際にやらされた身として、うん、やらされた嫌な言い方だな、はい、やらされたけど、まあ、面白いですよ、悔しいけど、はい、でこんな感じです。でコラボは、まあ、あのコラボが各章に1個ずつあって、それはそのこの位置とはか終わりとは限りません。とちょいちょい間に挟んでたりはしますと、レジュメでは終わりに入れるだけです。でここは、同意役、同じ役ができた時の比べ方で、役の中でハイカードから順番に比べ、あのハイカードとか長い方から比べていく方法と、あと役に関係なく高いやつを持ってる方法っていうのも一応あるよっていうことですね。あんまりそっちはおすすめじゃないけどとも書いてます、うん、ないんだけど一応そういうこともあるっていう風にいろんなメカニクスを紹介してますということで、一章これあの説明は以上で終わりで、点数はあればできるんでぜひやってみてください。これおすすめです。ちょっとこの辺買いますよ、ね、はい、この週の中でもかなりなんていうか、いや、あの良いゲームが入っている本というか、ね、そうですね、うん、他にもいいゲームいっぱい、はい、次2章いきます。手札を7枚まで引いてから5枚を選ぶゲーム、もうこれです。そうセブンポーカーなんだけど、あのホールデムとは違うんですね。手札を自分の 手を7枚にして、その中で選んで勝負する。で1枚バフ高山札か1枚ずつ交代に順番で回していって、7枚引いて中から5枚を選ぶっていうところで、カードの引き方を変えるだけで3作用を紹介しているっていうのがあります。実質はバリエーションです。最初のサクラメントは引けるカードは全部こう場に出ていて、そこからピックしていくっていうだけです。でボナンザは場のディスプレイが5枚とあと山札があります。で5枚から1枚取ります。そしたら山札からその1枚を補充して、また場を5枚にして引いてくださいです。なるほど。でナゲットは山札だけがあります。場札ないです。山札から1枚引きます、うん、気に入ったらそれを取ります。気に入らなかったらそれを場に置いて2枚目を引きます。2枚目はもう強制に入れてください。でそうすると次の人は山札またその場に捨てられた1枚を拾える。捨て札拾ったらその即それでおしまいで、それから山札だったらさっきの1枚引き引いて捨てる、1枚目入れる、または1枚捨て2枚目取るか、 どっちかですね。それ捨て札をするときは見せないようにして、いやいや、見せます、見せます、表にしてする。だからそれでこう相手に選ぶチャンスを与えてしまうっていうメリットがあるんですね。だから あんまり欲しくないけど相手に与えたくないなっていうと取らざるを得なかったり、まあ引く札にかけていくかみたいなのがあったり、相手も見える安心か無位置のカードかみたいなね、なかなかいいんですよ、ね、このシリーズいいんですよね。なんかこのシリーズでもこの3作のシリーズいいんですよ ね、 いいですね。このサクラメントはあのこんだけなのにっていうのが、こんだけなのになんです。ポートランドはなんかむしろあのあ面白いんだろうなと思いながら、うん、やったんですけど、サクラメントはちょっとびっくりしましたね。そうだよね。サクラメントって何枚出てるんですか？32枚のうちから何枚か、私のこれか、なんか出過ぎじゃないかなとかちょっと思ったな。そうね、最初そう思った。2から4人の場合には32枚を使って、4人だったら8枚であれか4枚余りか、1枚だけ配ります。で、あ、なるほど。何枚かテーブル上に置く、何枚って書いてある、何枚かな。あ、面白いな。まあ相手が何引いたかでも面白い。そうそう。プレイヤーの人数に対応した枚数のカードを引いたなみたいな。だから面白い。面白いです。フラッシュが2人の場合は16枚置きます。で18枚なんで32枚だから14枚。結構割る感じなんですね。大体。そうですね。そうです。だから最後の人にもちゃんと選択肢が行くようにはなってきます。ターゲットの引き方はちょっとあのメディチメルカトルとかあのラインをもう少し。あ、そうですね。そうですね。でもナゲットの引き方なんかもなんか面白いなと思います。ナゲットはあの2人ゲームで結構あるやり方、うんうん、あの例えば200スペードなんかはこれだね、あの1枚引いて気に入ったら、うんうん、気になったら捨てて次を、うん、で2枚目は拒否できない、うん、
ああいうの捨てたくないな、ラーメンっぽい。うん、うん、そうですね、そうですね。いらなくてもエース捨てたくないですからね。あ、そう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 。でもいらねえんだよな。でもこれこれいらねえんだよ。そう。ただそのあとは他にもそのナゲボナンザナゲットのバリアントが紹介されていて、手札を最初から5枚、手札は全員最初から固定で5枚で場の1枚と交換して、交換を続けて場を5枚ぐらい並んでて交換して、ノックが2回かかったら、プレイ 一周してプレイ終了でショーダウンっていう、うん、バリアントとか、あと追加カードをお金払って購入するみたいなのもあったりします。で確か どこだったかな、ちょっと どこに書いてあったか忘れたんですけど、あの国津屋はルールに関しては結構なんか自由というか、別にプレイヤーが好きに変えていいよとか、こんなのがある、いろんなとこが言ってますね、はい、どんなの試してもいいよ、出てきます、はい、ルールはただの提案に過ぎないっていうことを言っていて、だから割と好きにしてやっていいよっていう。ただそれはあのなんていうの、作者によっていろいろ考え方があるから、国津屋としてはそうの考え方ってことだね。だから割とそのなんだろう、一個のゲームとして成立させるところっていうの、成立するのがどこからかっていうのは結構曖昧だなっていうのはこの本読んでて思ったことで、割と ちっちゃい改変でもプレイ感が変わったら別のゲームだから別のタイトルをつけて収録したりバリアントにしてたりってするんですけど、実際それってなんか程度だったりその主観だったりするじゃないですか、うん、難しいよね、はい、でもそれはまあなんか別にそれで構わないっていうような強いスタンスなんですよね。だからあんなにたくさん作品を作るし、そこが普通に順列でつながっていくかどうかが非常に微妙なところだと思います。だからってラーとプリーストオブラーを別のゲームとして出すのはやるしすぎじゃないのかみたいな。そう。やたら自分のゲームを解釈してますよね。まあ、で違う名前つけて出して、うん、いわゆるロストシティ系のシステムは本当にいっぱい出てきますよね、はい、でもそれでキルトで賞、まあ、を取ったんで、最終的には、うん、だから本当にこだわりというか、一個のシステムをいろいろちょっとずつ変えていって、うん、たくさん出す人だなっていうイメージは、うん、そうですね、ありますよね、ロストシティに対して、いやもうそもそもこれはチョイスではないのかみたいな話じゃなくもない、ああこの間おっしゃってたやつですね、うん、それにそのなんか日本の中のパブリッシャーがなんだっけ、例えば日本のパブリッシャーが例えば国津屋の作品をリメイクし復刻した時にそれちょっとルールが変わっちゃってたりしても、まあいいよっていう風に言ったりとか、なんかちょっとアレンジして、これあなたの作品アレンジしてこれ自分の国津屋作品として出したいんだけどって言っても、ああいいよって言ったりするのは、まあ、確かにこういうリメイクなんだみたいな、うん、ありますよね、なんかね、でもなんかそれは応用って言えば応用だよね、応用ではありますよ、ね、創作態度としては非常に一貫してるんですよね、そういうところに関しては寛容だよっていう、うん、感じです。ルールに関してはそうですね、はい、まあ、その考え方が分かるという点でも非常にいい、あの国津屋らしい本ですね、これは。でもなんか名前は絶対に守れって言ってましたよ。あ、商標は大事だから守れって言ってましたよ。そうですね、そうですよね、だからダイナクニツヤノっていう、うん、作者名とかは大事だって、それで必ずダイナクニツヤノなんとか、ね、契約に入ってるんでしょうね、契約に入ってます、ね、うん、必ず著者名をあの大きくクレジットするっていうのと、はい、あとまあそうですね、ルールよりもそう、なんか そういう名前とか、その作者名とかにうるさい人っていう意味ですね、どっちかっていうと、うん、でなんか自分が個人的に割とそのなんかゲームをトランプゲームとかをバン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 考えては出す考えては出すみたいな、蘇生乱造する人、アマチュアで蘇生乱造する人なんで、こういうなんか作り方がちょっとなんか参考になるんですよ、すごく、うん、一作をに時間かけるタイプじゃないんで、はいはい、それがすごく参考になるので、ちょっとこういいなというか、国津屋が作り出してから、作るようになってから国津屋すごい好きになりましたね、はい、それはこういう態度、創作姿勢っていうのとすごく関係があります。はい、では本に戻って、2章のコラムですね、下の2行です。デッキの枚数と役の確率っていうことで、この章からショートデッキ32枚ですね、各数とエースから7までを使う、スカートデッキってやつです。が導入されて、少人数だと32枚デッキ、4人ぐらいまでの時使うっていうことが多いです。で、その場合、役の出現率が52枚デッキと異なるよっていうことも、ちゃんとこう、数学専攻らしく紹介をしていて、そうですね、まあ、数学でドクターなんですよね、数学のドクターですね。
例えば32枚だとフラッシュは4カードよりも出にくいんだけどね、うん、でも点数変わんない 点数は変えなくていい点数制なんですか、その4人の強弱ではなく、両方あります、ね、あります、はい、で点数なのや点数使う場合ですね、点数使う場合はあのフラッシュとか出にくい、まあ役の強弱もそうですけど、はい、出にくいものをそれでも選ぶんだったらそれはそいつの勝手だって言ってます。ゲームによってはこういうあえてその確率的に出やすいやつに高い点数を振ることで面白くなるみたいなのもまあありますからね、はいはい、うん、必ずしも確率通りがいいかというと、ね、そうです、まあ、そうです、それはあえてずらすっていうのもありますよね、はい、わざと偏り持たせないとっていう感じですよね。麻雀はあんな、なんか日本麻雀はあんな役いらないだろうと思いますけど、ね、しかもあれ、ね、ちゃんとで確率計算したら点数めちゃくちゃだよ、ね、まあまあまあ、あんなぐらいの PR の番号いい加減直してほしい、うん、いつかじいさんたちがみんないなくなればもうあの簡略化されるだろうってずっと数十年間言われ続けて全く簡略されないされないですね。まあ、でも今プロの方でもその分かりにくいんで、その学生麻雀はもう1000、2000、4000、8000でやろうっていう風にやってるんですよ、すでに。ただやっぱり上の方がめんどくさいしでまだそこまで至ってないんですけど、結構もうプロも動いてますね今ね。もう全体的にもうあまりにも分かりにくいというか下が広がらないんで、そう体がねめんどくささに慣れるとね、あ分かる、戻れなくて、そうやっぱあの部活 の, あの 俺も苦しんだんだから俺が心配ですよね、その感じです。まあ言うてまあその昔 の, その昭和初期の麻雀に比べれば多少は簡単になってますけどね、うん、サイド計算とかね、サイドは簡単にやってたのかっていう疑問があるまあでも不計算ができる人はマウント取りたいんですよ。そうやっぱりですね。これは100本110本全部いるんだみたいな。不計算をするならするでいいんですけど、はいはい、それだったら不計算に意味がある点数だけにした方を残した方がいいんじゃないのかって感じします。確かに。リーグでそういうのやってくれやいいんですよね。そういう1000、2000、4000、8000でいいトーナメント。不計算あるなら漫画はいらないだろうっていう感じですか。まあそれで今キリアル漫画はほとんどのところでもやってるんで、うん、とりあえず。ではまあ3章いきますか、はい、3章は今度は役ではなくて獲得したカードを得点化するゲーム。何を言ってるかというと、5枚の役、今まではまあ5枚の役を見てその役に点数対して点数が入るというのが主流なんですよ。だけどこれは、役を作ったらその時その役の中作った役からカードをピックしてもらえるとか、その作った役に含まれているこのカードが点数何1枚何点になりますとか、そういうゲームです。ちょっと得点方式を変えているというのがここの2つです。ただそのゲーム2種類は結構違うんで、このショーのまとめ方はちょっと無理やりなんですけど、一応一作ずついきます。進化ビットは、全ての札を裏向きに並べて神経衰弱による5枚目、あそういうゲームだった、5枚目くってその役に対応するカードを1枚1点として取る。5枚目くって役ができて、例えばワンペアができていたらそのペアの、ペアのできているカードだけを取る。これ88だったら81枚ですね。あ、そうす、うん、あ、そうか、1枚か。1枚です。で、3カードだったら2枚で。ああ、そうだ、そうだ、そうだ。はい。なんで、余るのが、余るから覚えておいてね、なんですよ。で、はい、フラッシュだったら4枚取れます。フラッシュ4枚取れます。なんで、フラッシュを覚えられてるかどうかで、勝敗がつきます。あ、失礼。フラッシュは5枚、なんで、4カードは4枚、3カードは3枚だけど、2ペアと1ペアは各ペアから1枚ずつだけ。なるほど、結構変則的です、はい、なんで1枚余るん で, そうです、うん、あのあーマークまで覚えてた人が最後フラッシュ買って取って、数と数字は両方覚えなきゃいけない、はい、いいのはあのなんか神経衰弱雑に覚えてる人いるじゃないですか、はいはいはい、この辺のどっちかだったんだけどっていう時に1枚目外してももう1枚めくれるんで、あのなんとなく覚えてたことをちょっと評価される感じがすごい好き。ああ、だから、うん、ふんわりとして神経衰弱、この辺のどっちかなんだよ、うん、を多少評価してくれるんです。でも数とは覚えてあげるから。そうですよね。で、まあ低い人もちょっと点数取れて、でもフラッシュできた人すげーみたいな感じになって、そいつが優勝するみたいな感じになるんで、そこは好きですね。なんか上手い人にも褒めてくれるし、下手な人もまあ。頑張れっていう感じもやってくれるし、両方に対して優しくて、これいいな、なんか神経衰弱こうあるべきだよなぐらいな感じは思ったので、ちょうどうまく良かったですね、これ。でカード枚数が1枚1点になるっていうだけなので、非常にシンプルです、ね。役の強さはだから枚数に1点なんだ。ただ多く取れればね、はい、まあ、最大4点。
その手札の持ち札の番号とかは関係ないんだ。関係ない。はい、数値とかあのランクも全然関係なくて、まあ、最大で1回に 5点取れますけど、なかなかできないですね。逆に逆転の要素があるとか、はい、ある、ね、なんか最後 そのゲームの終了の仕方にちょっと逆転の要素がある感じなんで、はい、そういうところもよく考えられてます、ね、そうね、うん、ないと思ったら何枚か取って抜けるなんですよ。ああなるほど、ああなるほど。そうすると残った人、残りの一人はそれを全部取れる。あ、そうか、そうか、絶対できない状況があり得るから、最後の方はね、はいはい、確かに役ができない、めくって役ができてたらその役全部取れるよっていうですね。2人プレイなんかは良さそうですね、これは、うん、で次のバッファロービル、これまたちょっと、全然違うゲームです。手札5枚をアスタリックスは何なの、バリアントがついてるゲームです。あ、そうか、はい、各所の構成の最初にちょろっと書いてます。ああ、そうかそうかそうか、そうか、あ、そうか、そうか。これは手札5枚を表で配るって言ってます、うん、で好きな枚数を捨てて同じ数山から引くか、いずれかの役を宣言して降りるか、でそれを9ラウンド行って9つの役を一応測定する。何言ってるかというと、こういう表があるんですよ。ヤッチみたいなもんか。あ、そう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 、そうです、そうです。皆さんヤッチやったことないからパッと出てこなかったです。このこういう表があるんですね。まあ役もあるわけです。そう、役と役の表が人数分あるっていう感じです。今回3カードできたけど、もっといい3カード出るかもしれないから、今回高めやめとくとか、そうですね。ああ、ヤッチーをトランプで、うん、確かに今回はそれ、この3カードだけどワンペアとして得点するよみたいな感じ。ああ、ワンペアで点数も役固有の役ごとの固有のやつじゃなくて、そこに含まれているカードの点数ランクを得点する。3のスリピアだったら3点だったっけ、どんな感じだっけ、どうなんだったか忘れた。2数、数札は数字の点数、絵札は全部10点、エースは11点、うん、で5枚役は5枚全部を得点して、4カード、3カード、2ペア、1ペアはその役のカードだけを得点する。なるほどね。だからワンペ、しょぼいフラッシュよりも、2ペアとかでエースと、はい、キングとかの方がの点数高いよみたいな。なるほど。だからちょっと得点の感じが今までと違います、うん、そうそれで組み合わせるといいかもしれないということで、コラムは変則役ですね、ローカル役みたいな感じですね。でいろんな役が、こんな役が作れますよっていう感じで紹介していて、バッファロービルのバリアントはその変則役の一部を導入することで、もうちょっと得点のチャンスを増やすようにしてます。ただゲーム複雑になります、マージャン、それこそマージャンになります。3勝です。これで半分です。じゃあ裏側いきます。でだんだんその章と章ごとにテーマっていう感じでもなくなってくるんですが、4章は上の2作は関係あります。イーストネストの作だった。クリーチャーっぽいで、クリーチャーっぽい、もういいやみたいな、面白いけどいいだろうみたいな。そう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 、6章でもう一回ちゃんとテーマになってきます。とりあえず4章のイーストウェストとハイローは同じ、メカニクスに基づいてます。まずイーストウェストは2人の間に共有カード3枚並べます。それが3列です。でこうやって 1,2,3 って置いて、山札からめくったやつをその3列のどっかにポイッと置きます。で相手が次にここに山札からめくって3列の間にポイ、3列のどっかにポイッと置きます。それで共有札1、最初の1枚を含めて5枚だから、自分の側には4枚ですね、4枚プラス共有1枚の5枚かける3列を作って、各列について強弱を競います。で、2勝したら勝ちっていうバトルラインみたいな感じですね。一番ポーカーっぽいですね。はい、そうですね。でバリアントはダブリングキューブを導入するといいよとか、めくる前に、ね、ダブルかけるといいとか、手札を3枚にし、そこから1枚選ぶ方式にするとか、3列を5列に拡張するとかですね。あとこの日本語版の端末付録で台湾ポーカーっていうやつがあって、基本はイーストウェストと同じなんですけど、ダイスを振って今回のドローとかプレイ方式とかはこうですよっていうのが、6種類あるみたいな、はい、急に出してくる、うん、ちょっとよく分からないバリアントなんですけど、多分そんな普通に面白いとは思います。これもやってませんまだ。でゲームです。イーストウェストすごい面白いです。面白いしさっと終わるし、なんか2人でちょっと遊ぶか、ちょっとこれやってみようっていう時に結構受けがいいんで、私はおすすめですこれ。でハイローは3人から5人です。これ多人数に
拡張でないんですけどちょっと変えたようなパターンで自分の前に2列作ります。さっきみたいに3列じゃなくて今度は2列を個人の列を作ってどっちかの列をにカードを置いていくんですけど1枚目とか2枚目とか1列だけ作ってる限りはどっちが上でも下でもいいです。で 2枚なんか1枚を上に置くか下に置くか決めた瞬間にその上か下かが確定します。で上の列で1位の人2位の人3位の人決めます。下の列で1位2位3位の人決めますっていう風にやります。そのなんか1枚どっちの列をどんな風にするかっていうのは、まあ、ケルトなんかと一緒ですね、うん、2枚目を置いた瞬間に上か下かが標準か高順かが決まるみたいな感じです。あとあのその各列で一番強い人と一番弱い人が1点ずつ取れるっていう感じなんで弱かったら弱くする方がいいし強かったら強くする方がいいっていうメカニクスもこう地味にそういうメカニクスがちょいちょい導入されていてそういうところがうまいですね。でそれをやるためには最低の役を目指すっていうのをことにもなりといた方がいいよっていうんでコラも最近先に言っておくとローポーカーミゼールですね弱い役ほど強いっていうポーカーをやるもうやれるよっていうこととかあとは最高位と最低位のプレイヤーがポットを分けるハイローポーカーなんていうやり方もあるよとか、うん、いうことを紹介してからこのハイローっていうゲームに行くという形をとってます。マハハイローってどれぐらい人気のある？今は結構人気ある。前は本当マニアックだったけど、今さポーカースターズなんかだったら結構何年か前くらいからもうスターズオリジナルのゲームとかプレイヤーから募集したりして出したりしてそれが人気だったりする。あ、そんなことそんなことが。普通のオーポーカースターだから普通にセブンスタートのハイローとか、うんうん、あとラズとかこの辺はメジャーですね。あるんですよね。普通に やってるんですよ。普通にやってるんですね。なんかアプリのポーカーだとその急にルールが変わるみたいなのを聞いたことがあって、テストゲームって途中でなんか違うルールになってみたいな、あ、なんつかトライアスロンみたいな、そうそう急になんかまじでさっきのローポーカーが始まるから、ハンドが7種類やるとかあるよ、ダメならダメな方いくみたいな、まあ、デジタルだからその急に変えることができるんだなと思いますよ。あれとでもなんかトリックテッキングでも結構そういうのありますよね。ありますよ、なんか1ディールごとにルールを変えて何ディールもやって合計で競うみたいな、確かに取らず、うん、さっきのあれとやついとも一緒かもしれないね。まあ、確かにその点でポーカープレイヤーって結構融通が効いていいですね。確かにそうですね。マージャンがあまりいいまたマージャンの話なんかね、そういうのが好きな人もいますかね。まあいますけど1ハンチャンごとに中国ルールと日本ルールと交代で出てくる交代で出てくる、はい、マレーシアルールとか、いや、オールマイティすごいじゃないですか。オールマイティが急にオールマイティが出てきた。おっしゃってすみません。これがそうです。マージャンってそうですね。あんまりなんかバリアント認めない傾向がありますよね。これが正当だみたいな、そういうのが、うん、強い。最近はね、マレーシアマージャンもやってるしね。お客様マレーシアマージャン。マレーシアマージャンもやってるしね。どこで？そこだけです。そこだけです。そうなんです。いや、うちもやってますけど。いや。やってますけど、そうですね。我々がやっててもメジャーではないんですよ。今完全に世間でもなんか流行ってますよ。違ったなんか。一応そう。まあ早くていいですけどマレーシア。まあそうですけど。そうなん、ポーカーはそうなんだ。新しいっていうのはあるじゃないですか。いいですよ。なんすか、テキサスホールデムがそもそもあれ80年代とかプロしかやってなかったようなゲームそうだ、ね、知らないからそこまでみんなこだわらない。うん、セルビーのゲームとかファイブカードドローですからね。シンシアティッチとかファイブカードスタートしてるんで、どんどんルール変わってるから、うん、それからセブンスタートができて、でコミュニティカードができてっていう、なんか聞くと やりたくなりますね。ポーカー普通のポーカーやりたくなりますね。はい、で、ポーカーフェイスっていうここ3から7のゲームというのは全然こさっきのとは関係なくて、ただカード6枚を回していくダイヤーズダイスっていうだけのゲームです。なんでここに入ってるのかよく分かりませんが、まあ、とにかく、はい、でもそこでポーカーやこれができてるよっていう宣言をしていくんですよ。カード6枚で、エースとキングの2ペアみたいなことを言って、信じるんだったらはいどうぞっつって次ウラフできるからほらっていう、1個の壺をこう回していく方のライアーズダイスで、それなんか
でポーカーダイス的なものを使ってやるやつもありますか？あります、あります、あります。あの、これは、クニチュアのオリジナル、これは自身はオリジナルだと思うんだけど、似たゲームがありますよね、いっぱい。はい、いっぱいってことはないけど、まあまあ、前から。まあなんか今のこうダイスの方が面白そうな感じ。面白い、ダイスも面白いです。でもカードだとあの残りが読めたりするんで、それもそれであのちょっと味わいが違う。はい。だからそうか。どっちも、はい、ありえないことが、うん、はい、さっき君があったよねみたいな。そうそう。だからそれはどっちも。悪くないですね。ポーカーフェイスはこれは面白いと思い、面白いはずです。というか私も似たようなゲームをバリアントとして作ってやったことがあるんで、うん、はい、面白いです。あれポーカーブルが面白いね。あ、そう、あれも面白いですね。ね、はい、ポーカーブルはだからポーカーハンドを使ったライアーズダイス。うん、なので特にあのイーストウエスト系と関係はないんですが、一応同じ章には入ってました。はい、では5章です。5章は多人数向けをまあまとめているような感じですね。でちょっと多人数向けにするとだんだんセリっぽくなっぽさが入ってきますということで、1個ずつ、まあ、違うゲームです。紹介します。ヤンキーはなんだっけ、あ、例えば4人だったら人数かける5枚なので4人だったら20枚ですを山札にします。で1枚めくって手札に入れるか拒否するかっていうのを、時計回りにこれもらうかっていうのを選びます。だからめくった人に優先権があるんですね。で拒否した次の人が選びます。拒否したらまた次の人が選びます。で入れた手に入れたらまたその人が手に入れた人がめくって始めますっていう感じです。で各自5枚まで取ってよくって、でそこからできた役を競う。あんまり大きい役ができそうじゃないですか。ただこれもその、ね、32枚デッキか52枚デッキかでちょっと変わるので、あ、違うのか、2図かける5枚だから違う、はい、だからその段階でその母数をいくつにするかですね。母数32枚から20枚選ぶんだったら結構大きい役も いられるかもしれないし、52枚だと微妙かもしれないですね、うん、まあ山札次第。そうです、山札次第になります。それはそれで面白いんだけど、うん、なんか結局5と6じゃだいぶ話変わりますよね。そうですね。ね、山梨って逆に5だときつそうですよね。なんか5だとめちゃくちゃきつい。5だと基本的にはフルハウスフォーカード寄りみたいな感じになるのかなと思います。うん、まあ、フラッシュ狙ってて死んだらバカだもんね。っていうか役がそんなにできなそうなんで、そうですね、5枚だと相当強いんじゃないかな、うん、の感じしますけどね。でも拒否できるから別に、うん、まあ、ペアをそう作ろうと思えば作れるって感じですよね、うん、まあ回ってくればというか回してくれれば、うん、人数かけ5しか山札がなくて5枚どれでしょう、うん、あ、そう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 、本当に加速だしか来ない可能性があるわけです。だから あんまりワンペアとかなら望みしてるしてもしょうがない。本当にワンペアツーペアでも全然いいよっていう感じがしますね。とりあえずハイカード取っとけみたいな。まあ A 社取るやるみたいな。ハイカード勝負ないそうに。ちょっとどんな感じになるのかよくわかんない。あんまりペアできない。やってみるしかない。やってみるしかないですね。前は。でもルールは言った通りです、はいはい、山札も6枚にして手札も6枚にするとバーリアントになります。次グリーンホーンは、メディチみたいなゲームです、はい、自分の番に山札から好きなだけめくってポーカー役でないカードが出たそこ役になってる限りはめくれるんですよ、ずっと。でポーカー役でないカードが出たらそれがストップです。でこいつをまとめて一巡競りにかけます。メディチです。そうで獲得は最大5枚まで、でのうち4枚プラス最初に手札1枚配ってるそうです。その1枚に役を作って勝負します。1プラス5枚だろう、はい、1プラス5枚、うん、だからハンド次第で一見ダメに見えるけど実はその1枚が効いてるよ、実はその、はい、ストレートのカンちゃんを持ってみたいなことがあるから、うん、他の人はいらないけどなんかビームにかけてくるなみたいな、あいつ持ってんじゃないみたいな、なるほど。そうです、最初に1枚持っておくっていうのはこの本の中でも結構よく出てきます、うん、それだけが自分の非公開情報だよっていう感じですね。面白そうです。面白いです、ね、そう、その1枚非公開です。はい、まあ、きっと普通に面白いんだろうなと思います。まあ、てかメディチンってメディチンですからね、メディチンですからね、これもう一つスタンピード、喧嘩になるよね、これは
ね、スタンピードは、7から20、20びっくりしますよね。そう、52枚デッキ2組104枚から5枚ずつ配って、あ、ピットですね、これ確かピット、うん、ピットをポーカー役でやるっていうだけです。あ、手札5枚を配って、アボットにあるんですよ、うんうん、それの洗礼が、うん、バベル、バベルですね、うん、バベルは面白いですよ。まあ、それをポーカーでやってるっていうのがあるので、まあアレンジですよね。さっき の, あのポーカーフェイスをライアルダイスがやるみたいな感じ で, でそこにバリアントでチップ支払い方式を変更して廃炉式にしたりとか、2組10枚のうち弱い方の5枚でしょう、ああ2組10枚を持って弱い方の5枚を使 う, っていう、2役作って弱い方、はい、例えばストレートフラッシュ、ストレートフラッシュとワンペアだけがの2つを作ったら、うん、自分の役はワンペアなんですよ。だけど3カード、3カード、3カードっていう風に10枚作ったら3カードが自分の役になる。国津屋感がある、はい、国津屋、非常に国津屋感がありますね。パイ側に感じるんで、うん、でパイ側は上下って比べるけどね、これ 下っていうところはミソでね。あ、はい、なるほどなるほど、そうだから うまく組み合わせて、あの近い役を、うん、だから下の役の方が強かったらアウトだから、うん、これも国津屋好きですね。あの頭脳絶好調とかチビリスルだってこういうの好きだね、はいはい、だからバランスよくやれ、うん、でコラムはカードの配り方というか、あのゲーム の, そのシステムですっていうんですか、その組み方を自分で 分類していて、選択式、交換式、蓄積式っていうやり方でやってる。ウェイジングエースのリズムがあれば、あ、手前にあるの、あれで選択式っていうのは、なんかあの6枚とか7枚のうちから5枚選べっていうこと、交換式っていうのは手札5枚から捨てて引くだよ、はい、この時にジョージョーカーさんは捨てて引くの順番が大事なんだよと言っていて、うんうん、実際国津屋は絶対そうしてます、うんうん、ドストシーはあの私はあのトランプゲームのミッチを参考にしたと思ってるんですけど、ミッチっていうその元のゲームは5枚持ってて引いて捨てるんですよ、うん、引いて捨てるか引いておくなんですよ。でもドストシティは捨てて引くな、捨てるか置いて引くなので、その方がこうジレンマが出るよっていうことを言ってますから、好きなんですね、うん、きっと、うん、ちょっとヤニムみたいな感じだね。あ、そうですね、うん、先に捨ててからラミー系なのに。それから、蓄積式っていうのは1枚ずつ引いていって役を作っていくっていう3つ3種類があるよっていう、まあ、この本の中での分類はあって、でこれらは今後もできるので、例えばポーカーフェイスだったら4章のポーカーフェイスのゲームだったら交換して選択する、2章のサクラメントは蓄積して選択するみたいな感じでできてるよっていうことで、まあね、あの自覚的に組んでるんだなっていうことが分かるっていうだけの話です。最後、はい、あれそうです。いや、なんか国津屋は確かに出してから引くのが多いなと思って、バトルラインも出して引くだから、そうね、そう引いて出すが許されないんですよね。それが国津屋式になるのかなっていうのを今ちょっと思いましたね。はい、でもあの引いて出すでも多分本人は許しでやっても本人は許してくれるでしょうね。子供向けには引いて出すをやってますみたいな。苦しいのは出して引くですか。そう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 。最後、長方形に並べるゲーム、まあ、長方形、トランプが長方形なので長方形なんですけど、 5×5 に並べるということですね。だから意味としては正方形ですのグリッドです。で1人が縦5列、1人が横5列を 見るということで、交互にカードを引いて、手札から交互にカードを手札から置いていく、で中央にはデッキを置いて、あ、トップ、デッキを置いてトップをめくって、それは固定ですよ。でその周りに 5×5 のグリッドになるように並べていって、自分は縦5列から得点します、相手は横5列から得点します、得点の多い方が勝ちですっていうゲームです。でシッティングブルーは、オレゴン役の点数を加算して勝負します。でマニドゥっていう2人用ゲーム、両方とも2人用ですけど、点数を使わなくて5列のうち最低の役が高い方が勝ちっていう、本当にね、そんだけなふざけたゲームだと思いますけど、うん、まあ、ひりつくだろうなと思いますね。それやってないんだよね、はい、点数を変えるバリアントとか結構面白いです。ちなみにこの、他の本にこっちのねダイストランプゲーム集っていうのにソノっていうゲームがあって、ほとんどルール一緒です、うんうんうん、あとここねダイスゲーム百科っていうのに、そこれを同じようなことをダイスでやるクリスクロスっていうゲームが入ってます、はいはい、ほぼ一緒です、はい、クリスクロスは市販にもされてますね。なんであれ市販にする必要あるのね、普通のサイコロでやればいいので、でもやっぱりなんか箱になってることで買うでしょうね、まあ、そこは商売そう
で実際そういうプレイヤーの人は少なくないので、うん、箱がになってる方が上がるっていう人はやっぱりいるっていうので、そもそもそうですね、ウノとかなんでみんな買うんだみたいな話になっちゃいますよね、そのこと言い出していやいやいやでも子供と一緒に遊ぶと面白いですよまだ遊んでないけど、でコラムはジョーカーを入れるゲームっていう、ジョーカーをなんか他のカード のワイルドカードにしたり、あとデッキの一番低いカードをジョーカー扱いしたりするとちょっと面白いと。でここで要求引用したのが、ジョーカーは全員がその恩恵を受けるチャンスがある場合に最もうまく機能するって言ってて、なんか自分のカードの中で一番低いやつをジョーカー扱いにできるとか、その引いたジョーカー引いたら強いじゃないですか、だから引いたやつが勝つになっちゃうから、うん、そうでなくて、うん、メカニクスとしてジョーカーを誰にでも使えるチャンスがあるっていうことを保証してあげた方がこの機能は面白くなるよっていうのを言って、ああなるほどなるほど、これこのテクニックはパクろうと思いました、はい、ことです。で最後に、ね、これで内容は終わりです。で最後寸評ということで、役者の武田原さんが言及しているといらっしゃる通り、ポーカーのふりをしてはいるものの全くもってポーカーではない、はい、その通りですね。ですポーカーは役としてその得点のリソースとして使っているに過ぎない、うんうん、そもそもそのいわゆる、クラシックなブラフっぽさってほぼないですから、ないですね、全然ないです。ベッドがない、ベッドがない、ベッドがない、ね、ポーカーってベッドのゲームではないのですよね、はい、でその手札のドローとかプレイのメカニクスとかをいじっていることが主眼なので、なんかそれで特にまあ国津屋作品に登場する賞が大体出てるんじゃないかなという感じがしますね。でカードドラフトの技術は特に優れているというのはこれは私の感想で、なんかカード引き方だけでこんなにいろいろゲーム作れるんだなっていうのはやっぱりカードゲーム作っていく上では大事だと思うんですよね。技術のマニュアルとしてすごくいい本だと思うんですよ、これは。だからあとはさっき途中で言ったバリアント多数提案するのはルール変更に寛容な姿勢を見られるという、これは国津屋の創作の基本姿勢だよということです。でそれ実際にルールはただの提案に過ぎないって言ってます。プレイどころやイレイや交互での説明によりルールとプレイの勘どころが見やすい点では今でも新しい、国津屋というゲームデザイナーの全体像を理解するのに公的の一冊であるという、非常にその国津屋の個性が表れているし、彼のゲームの中で重要な技術がたくさん出てきているので、それを何ですか、参考にして、パクって真似して分析するっていうためにはすごくいいですし、公式読むことでなんかこういうデザイナーなんだなっていうことがすごく分かりますね。はい、ボードゲーム作る人っていうよりはカードゲーム作る人っていうイメージが私は国津屋にはあるので、そのカードゲーマーとしての国津屋の良さみたいなのが一番よく出てる本なんじゃないかなと思います。分析的だし公開もするし、あと、はい、そもそも割とパクりやすいんですよね、その自分が何やってるかをはっきりと言いますもんね、言いますし、隠さないですよね、隠さないし、でその言ってること自体も分かりやすいから、うん、他の作者です、割とパクりづらい人の方が多いと思うんですけど、うん、国津屋はやっぱりパクりやすいですよね、はい、少ないですからね、部品が少ないし整理されてるし、うんうん、部品が少ない整理されてる、あとデータじゃなくてメカニクスより、そうですね、あんまりデータテキストとか使わないですから、ね、テキストが少ないですから、ね、うん、あんまり多いですからね、はい、ブルームーンとかあるはありますけど、ね、はい、ブルームーンのテキストはあれはデベロッパーの方が相当頑張ってるんで、アホとやってるので、やっぱ数学者だからそういうなんか確率とかメカニクスとかそういう完全理系寄りのっていうのは作り方で多分たくさん作る。私はね、簡単なシステムで難しいことを実現するところがすごいなと思います。そうですね、やってることは簡単な学者じゃなくて、ワフィルドも数学者だしフランクネステルも数学者だし、いろいろ言いたいことがそうなるほど、ワフィルドはまあいいけど、あでもなんかこれから多分95年作って、これからまあ多分いろいろ派生していってたっていう、ルールに対する寛容性ってね、カードゲームのが取りやすいんですよ、うんうん、ボードゲームはね寛容にできない、ボードがすごく上がりますね、カードゲームを作る人はみんなパーラットだってどんどん自分のをね買いますよね、99だっていくつあるか分かんないぐらいでしょ、はいはい、あんな風にどんどん自分で買えちゃうんだよね、うん、ボードゲームはなかなかそうはいかない、まあ、もう決まってますからね、うん、やることが
だけどその国セアっぽい、例えばそのここに書いてないこと、例えばこのカードの構成がどうとか、数字の組み合わせがデッキの中で数字のその配分をディストリビューションどうしてるかとかっていうのはとか、意外とそのここに書いてないテクニックも多いので、やっぱそれを見てるとこれ真似できるかっていうと、やっぱりああ作れねえなっていうふうになりますね。それはあるね。まあ、それすげえなと思いました。フェイシアがそういうことを書いたら結構売れるんじゃないですか。どうなんですかね。と思うんですけど、多分本人的にそれは自覚してない。作品を見て分かってくれっていうことじゃない。領域ではないと思うんですよね。逆にこういう方がそうなんじゃないですか。ああ、すいません。まあ、ダイスゲーム大事もそうなんですけど、やっぱりこういう、俺はこういうふうに作ってるんだよっていう表現の仕方だと思うんですよ。そうだと思います。レシピ集みたいな。レシピです。だからアレンジはどうぞみたいな。何出してもいいみたいな。ではご苦労さんでした。はい、以上です。15分ぐらいからですね。ちょうど1時間弱で終わりますかね。そんなしてレトロゲームやらないんだ。